綿がある。こうね、ここにこれダメだ。だってそれ遊びにあるのもいいんだダメダメ、これもう全然ないこれで音ん出てるっていうもんで、うーんだって言わねえかんだから、もうこれ持ってってね。何これ暖房？あ、暖房クーラー？ちっちゃくなって